はいどうも皆さんこんにちは、こんばんは、レッドだよー。というわけでやっていきましょう。ギアフィフスモンキー・ディ・ルフィーに書きましたねー。超フェスですよ皆さん。はい、というわけでね、本日はチャンピオン的ガチ評価というわけでやっていきたいんですけれども、まあ評価はね、一応シェーバー行ってから最後エンディングでちょっと喋りたいなと、思います。まあ、改めてね、ちょっとニカの特性軽くまあ触れていきますけれども、とりあえず、お宝エリアで貯めたらディフェンダーで、敵陣で、敵と戦ったらアタッカーで、旗を握ったらゲッターっていう感じでポンポンポンと変わっていけるんですけれども、まあね、あの生配信をね見てた方はちょっとわかるかなと思うんですけれども、ある程度ですけど、今の感覚的にはで、おりんちゃんと一緒で、もうやっぱり基本はあのディフェンダーで自陣で 150% 貯めた方がで、ある程度はそこで守っといた方がいいような気がしてます、今のところはね。はい、まあ生配信でいろいろ試したんですけど、そっちの方がいいかなっていう感触的にはね。まあ味方のそのキャラとかにもよるんですけれどね。はい、ほんでですね、あのブースト特性こちら見てほしいんですけど、一番下ね、自分が別のスタイルに変化したら体力 5% 回復するんですよ。なので例えばディフェンダーアタッカーでいた時に相手の旗握るじゃないですか。その瞬間まず 5% 回復する。ほんでゲッター特性の、旗を取った時、ダッシュした時に体力 30% 回復するんですよ。ほんでそのまま旗を貯めたら勝手に今度ディフェンダーに変わるので、また、スタイルが変わるじゃないですか。なので合計多分 40% 回復すると。なそこら辺とかは回復性能はすごいねいいのかなと思います。ただいい感じにあのやっぱり弱点がありますね。全然ワンパンされますニカはゾロのエンマ、エンマね、エンマゾロのおにぎりとか、やっぱブースト中っすけどね。とか、やっぱり強襲とかもそうやし、全然ね、あのね、ワンパン体制がないので、されるときはされますね。ほんで、こちらのゴムゴムの雷、これが、まあ、貫通でいいんですけど、結構ね、割と遠くまで届いてるんですけど、あのね、出が遅いし、結構バレるから、あんまりちょっとね、だってタイミングちょっとむずい。まあ、まだね、それは使い慣れていけばいいと思うんですけどね。で、こちらのバージュラングガンは、結構意外と範囲広かった。意外と。なんか貫通っていうのがめっちゃ縦なんかなと思ったけど、普通にまあ横に普通にエリア1個分ちょっとかなはあったと思うんで、割とね、割とこれが結構ね重要かなとやっぱり思いますね。ただこれ使ってしまうとまあギガントしか残らないんで、これがなんか何とも言えへんような感じですねはい、まあとりあえずあのガンガン吹っ飛ばしていけば、とりあえず防御力上がっていくんで、まあそこからはなんとかね、キッドローに対しては全然守れるイメージですよね。しっかりあのだからエリアさえあのしっかりと、貯めておけばですけどね。はい、まあとりあえずやっていきたいなと思います。で、一戦だけちょっととりあえず撮ってきたんで、生配信をって今一戦だけ撮ってきたんで、最初だけ声は途切れで、あと3戦はいつも通りの実況でいきたいなと思います。それでは行きましょうか。あと、まあ、メダルね、とりあえず、あ、そうや、メダルは一旦とりあえずスキル1短縮型メダルをつけております。で、明日以降に多分、なんか適当にメダルまた試した動画とか撮ると思うんで、それはそれでまたね、お楽しみにしておいてください。相方、カイドウさんで行きましょう。二階堂メダルですね。二階堂メダルちゃうわ、二階堂パーティーね。で、一応サポート、こちらですね、ゲーターバラメシはグランドラインという感じで、一旦これでいきたいなと思います。171.2%。さあ行きましょう。皆さんよろしくお願いいたします。ご賞味ください。レッツバウンティーラ。はい、じゃあ一戦目見ていきましょう。まあ、この試合だけね、声はトイレでやっていきたいなと思います。まあ、しっかりとね、まあ、守っていい感じにね、まあ、ニカの自由っていう、まさに自由みたいな感じの、最後、まあ、あの、勝ちに導くみたいな感じなんですけど、すごいね、まあ、使っててね、めちゃめちゃむずいんですよね。間違いなく、このキャラって。だからまた使いこなしっていうほどにはまだまだ程遠いんですけど、それでもま、この試合結構頑張ってたと思うんでね、ちょっと見ていきたいなと思います。で、ニカ二人いたんで、まあ、オリンチャーの時と一緒で、一人は絶対 C 型取ってくれる人がいたら、150無理くりために行った方がいいと思います。はい、とりあえずこれカウンターね、ほんでも握られたんで2人まとめてバジュラングガン、これはもうそこ使っちゃいますね。でこれ強襲、これはしょうがないんですけど、とりあえずもう2体吹っ飛ばしたんで防御力 40% アップと、これに関してはほんまに意味わからへんかったねガチで意味わからへんかったね。今のなかったら絶対守れてるからね、今のはねほんまちょっとなんか怖いわ思って。でこれね、こっからね、でもディフェンダーでさ、例えば旗取られました、で体力こんだけ減ってますってなったら絶望的でしょ、普通に考えたら。でもこっからでもいけるのがやっぱ2かなんですよ。今のねアタッカーに変わったでしょ、これでだから体力 5% 回復したっていうね、そういうことですね。で今スキルとりあえずガンガン使っちゃったんですけど、落ち着いてね、強襲さえ避けてて回避待って、ね、またこれ攻撃ね、とりあえず。でとりあえずここカウンター、これめっちゃ長いよ、これめっちゃ長いんよ。だからやっぱりね、通常2度目であのカウンターってすごいずるいなと思った。で、これは普通にもう握りっぱなしで、とりあえず自陣にしちゃいましょうと。で、30% ね、回復すると素晴らしいですよね。で、とりあえずこれ雷。だから出遅いから意外とね、この強襲当たらへんかったらなんかよくわからへんかったけどね。で、ギガンとして吹っ飛ばしたんで、これでもう一回もう防御力をしっかりと、マックスかなと思ってます、この時点でね。で、こっからは向こうの旗守りに行ってもよかったんですけど、やっぱりね、オリンちゃんと一緒で8割以上の旗にいる方が絶対にいいので、とりあえずここは一旦向こう捨てて、ここを
実に 150% ね、貯めていきたいということですね。本当はブースト中なんで行きたかったんですけど、まあこの後も敵ブースト来るの分かってたんで、とりあえず無理せずねっていう感じでね。で、とりあえずここ150貯め切ったんで、こっからね、あのね、相手のブースト中はね、無敵スキル絶対1個どっちかないとしんどいんで、2万円でね、今の避けられるでしょ、あの感じで。出た初日で避けられるんですよ、貫通スキルが。だから、意外とね、お前好きだらけかなと思うね。僕はシャングス2体なんですけど、こっからですね、はい、普通にこのカウンターで1回吹っ飛ばして、はい、回復しました。で、150もう1回作ったんで、これですよね、相手の1陣2陣もう空いてるんで、こういう場合は、まあ、アタッカーなんでね、シハタにいるのがね。なので、これ握りに行って、まずゲッターモードに変わります。で、一応この時間ね、回避ないんで、これカウンターで、これまだ長いから、マジで。ほんで、吹っ飛ばしてる間に、取っちゃう。はい、いいですよね。で、強襲食らうんですけど、まあ、防御力も 80% 上がってるんで、この程度で済むとね。はい、で、ここはナイスカバーで、キッド君ありがとうって感じでね。で、そしたら、向こう行こうか迷ったんですけど、まあ、一旦ね、一旦普通にここ150もう一回貯めようかなっていうところで、ここからキッド来たんですけど、シャンクスに最大体力削られて、この感じやったらキッドローに来られたら、今までやったら、無理やんってなってたけど、全然いけるやんっていうのが、やっぱり2カの強いとこかなと。で、これタイミング難しかったんですけどね、意外と、なんか慣れてきましたって感じでね、ほんで感電させて、ギガントでバーン吹っ飛ばして、まあ、ほぼほぼもう、瀕死状態じゃないですか。で、ここ、とりあえず取ります。で、体力 50% 以上あるんで、状態上効かないんで、振動入らなかったと。で、これ倒して、しっかり守っていって、カウンター構えるんですけど、これがちょっと隙が長いっていうのが、ちょっとね、外したら、ただこっから、貫通で、はい、止めていく。で、6秒間なんでもあれ取れないんで、最後ここいて、もうジャストで入って終わりみたいな。これ、だから自由な感じでね、守って攻めて、最後守ってって感じでね、すごい良かったんじゃないかなと、はい、思います。それではね、2戦目の方行きたいなと思います。ありがとうございました。はい、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。あひゃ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 ということでね、まあどうですか一戦目はね、普通にいい感じにね、まあ攻めるところも、守りに、守るところもね、あって、ちょうど良かったのかなと思います。まあちょっと二戦目も頑張っていきたいね。とりあえず CA のちょっと150作りに行きたいんですけど、できれば、上がるか、危ないやん、ワンからの、これジャストされるかなもしかして。あ、いけたわ。いけた。いけたんで、じゃあちょっととりあえずちょっと D 旗行きましょう。これは。ほんで降りてくるでしょう。ワン、ツー、スリー。オッケー、今回火使ってたんで、とりあえずここからのこれで感電するんちゃう？オッケー。ほんでここ、ワン、ツー、ワン、ツーのスリー。オッケー、オッケー、オッケー。で、これで火使っちゃうと思うんで、これが当たるんじゃない？ポイーン！あれ？意外と許さんよ、ほい。これジャストされるかな、俺。ほっぱいー。あー、しっかり。あ、これだからタイミング今のところやね。こくっくみたいなとこやね。ワンかジャストで入っとけ。オッケーオッケーオッケー。いや、無敵スキル使いたかった。やばい、レイリーに手こずってたらあかんやろ、それは。ちょっと待ってくれよ。じゃあジャストで入っとけ。オッケー、来た。ほんで、これはモロタで駆動。はい、オッケー。ほんで、これ、吹っ飛ばししたんやけどね、本当はね。で、これ、ゲッターになる。オッケー、とりあえずジャストで入っとけ。オッケー、バジュラングガンドンしとけ。はい、オッケー。ほんで、これ取ってまえ。オッケーオッケーオッケー。いいよ。ほんで、150貯めようか、とりあえずね。はい、もう体力満タンやしね。最高。ほんで、ちょっと待って。とりあえず150貯めていく。上も貯めてくれてんのかな。うん、オッケーでしょ、オッケーでしょ。はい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 。雷打ってくるんじゃあれ。雷返ししよう。オッケー。ほんで、これで防御力が多分出来上がってるんで、150貯めたんで、こっからはとりあえず、C 旗やばいな。それ C 旗ちょっと待って。なんかずっと逃げられてない？なんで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 ？あ、そういうことね。オッケーオッケーオッケー。ワン、ツー、スリー。オッケーオッケーオッケー。いいよいいよ。あ、任して任して任して。全然任して任して。ワン、オッケーオッケー。ほな、任して任して。あー、裏行かれてる。ちょっと待って。裏行かれているけど、ちょっと待ってな。一回150確実に貯めようか。一回な。ほんで、みんな、ちょっと裏取りちょっと見てな。裏取りだけちょっと見てな。ナムナム。ちょ、危ない危ない危ない。オッケーオッケー。ワン、ツー、スリー。はい、オッケー。うわ、危ねえ。ブースト中これガチ危ないから。ここジャスト入っとけ。一回もう一回貯め直しね。貯め直しね。間違えた、スキル間違えた、ごめん。ほんまにスキル間違えた。今の無敵合わせるとこやんけ、ボケ。ごめん、マジでミスった。あー、アホなことした、今のは。ちょっとみんな、せっかく F50 作ったから、ほんまにそれ繋いだら絶対こういう時勝てるから、絶対に。で、ちょっと待って、上やばいんちゃう、上やばいんちゃう、大丈夫か。下先150ために行くか、行くか、ここ行くか、とりあえず。オッケー、とりあえずこうバジュラングガン打っとこうか。ダーン。オッケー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 。あ、行った。あ、ごめん、じゃあ取られんじゃん、これ。あ、やばい。で、ギガント回収したい。そしたらギガント回収して、あー、無理やった、あー、無理やった。いや、行っとけ。よいしょ。オッケーオッケー。ちょっと無理やった。カウンターやった。うわー、くっそー。
いや、ワンからのこれで、吹っ飛べ、吹っ飛べ、吹っ飛べ、無理やった、無理やり抜け、一陣どうや、二陣どうや、カウンター、始ま、俺のスキル、おしまいで変えてへんかった、勝てた、ごめん。後半戦に行く前に、コメント返しでポンポンポーン。まずはこちら、リーグってたまに、先会った人ともう一度会うこと結構あるよね。お、たまにか結構か、どっちかに背吐けた子。多分絶対いいっつって話し始めるやつか、お前は。続いてこちら、レッドさんへ、僕の心はダッシュ不可なので気をつけてください。お、鼻から狙ってへんど。何に気をつけるんじゃい、ボケー。ラストはこちら、ガイモンが倒れてる間にキッドローに旗抜かれるから、ガイモン環境終わりましたね。始まってもないぞー。ここまで見てくれてありがとう。メンバーシップオリジナルグッズ絶賛募集発売中。詳しくは概要欄見てねー。それでは後半戦ヒュビゴー。はい、じゃあ行きましょう。よろしくお願いします。もう俺は間違えへんよスキル。さっきは可愛いことしちゃったぜ。エンマさんおる。エンマさんおったら防御力上げれへんのんよね。吹っ飛ばないからね。そこがちょっとしんどいかもね。まあとりあえずちょっと無理やりでも150ためなあかんのんで、できれば行きたかったけど、できれば行きたかったけど、いやもうこれ D 取ったらじゃあもう C 行くか。これは一回もう多分150無理くり多分貯めた方がいい。取れるやろ、あれ取れるやろ、取れるやろ、取れるやろ、そうやろ、そうやろ。で一旦ちょっともう行くわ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 。でごめん D 取られるけど、一旦もう C 先に貯めるわ。150無理くり絶対その方が大事。 C の方が 120% 大事。 OKOKOK とりあえずね。ジャストで入って、あ無理やった。ちょっと待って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 、おーしょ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 、あーおにぎりちょっと8割以上にせんかったらあかんねんて。これ8割以上せなあかんねんて。あーもうためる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 、とりあえずもう使っちゃおう。これは一回使っちゃおう。バデラングガー、あ来ます。おーギガントワンパー、おわーおー、なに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 、ちょっと一回ちょっと一回自陣ちょっとためるためるためる。防御上がったんかな。とりあえずで、とりあえずちょっと8割以上にする一回、ほんで150をする一回ね。オッケー、今スタイルチェンジしたから。はぁ、え何が当たったん。意味わからへんねんけど、ほんまに。ガチで意味わからへんねんけど。今のは意味わからん、ガチで。で、とりあえずちょっとこっから、ゾロはほんまにだるいねんけど、これ貫通さ、こっから当たったら面白いのなって思う。一回やってみていい、これ。一回やってみていい、無駄に。一回やってみるで。一回やってみるで。一回やってみるで。これ一回やってみるで。一回やってみるで。一回やってみるで。ちょ待って、取ったら行くで。行くで行くで行くで。当たってる、あ当たってる、あはは、ちょっと待って。やばー、えぐい、それは。ワン、ツー、ワンからの、あ、いけた。え、下から上当たるってことは、魚人ともいけるってことやろ、これ。やば、発見してもうた。発見してもうた。ちょっと待って、それちょっと俺行くわ。ちょっと待って、待って。いや、ちょっと待って、これで、こっからの、いけ。あ、当たったから、無理か。ごめん、ちょ、戻るわ、じゃあ。いやー、発見でしたね。それは発見でしたよね。オッケー、全然わからへんかった。オッケー、ありがとう。ワンからの、オッケー、ワン、ツー。あ、防御上がってるから、もうあんまり通常自体払えへんね。ここやね。待って、ワンからのカウンター、オッケー、ナイス。ジャストで入って、今のジャストじゃない？は？絶対回避落ちてたと思うねんけど、俺、マジか。やっぱ、ブースト中は半端ないな、これな。でも、もう一回行くか。50やろ。で、C 取ってくれたら多分150取れるし。で、手前ね、これ落とすか。キッドやろ。オッケー。ブースト来た。アタッカーになって、ちょ、一回戦ってみる、キッドと。一回。ちょっとどんなもんか。ワン、ツー、スリーからの、ここ、ジャストで無理やった。あかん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 。今のは無敵使うとこやったな。で、バジュラングガンで一発ちょっといけると思うんで、とりあえず、ちょっと待って、ここからの、これで、ね、行って、で、これ握っちゃって、で、これもジュレやろ。だからもういけるだろ、これは。いけるだろ、これ。いけるだろ。いや、いけるだろ、普通に。オッケー、ナイス。ワンパンセー、おい、ほんで、これも貯めてるから、ジャストで入って、ギガントで、ドーン！オッケー！よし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 。ナイスナイスナイス。まんままるいけんじゃないですか。ナイスベビー、よいしょ！よろしく！アンジェルスを行きましょう。よろしくお願いします。まあでもどうですかね。いい感じに、まあそのね、やっぱブースト中のね、ワンパン体制がないだとか、割合に弱いとか、そういうちょっと弱点とかあるんでね。まあまあでもいい感じなんじゃないかなと思いますけどね。はい。まあでもね、使いこなすまですごい時間かかるけど、使いこなせば間違いなくモンバケになると思いますよね。あー、怖っ。とりあえずちょっと、今雷撃ってた？もしかして、怖いんだけど。とりあえず取って、ここ一発撃っちゃおうか、これ。オーケー！で、これは、もう、撃っちゃうか！
だー早くもう、ここでまた一打ちやろ、これ。確実に、確実に、確実に。だー吹っ飛ぶ？あ、オッケー、吹っ飛んでないね。オッケー、オッケー、じゃあ、オッケー、じゃあ、オッケー、じゃあ、オッケー、いい。ジャストで入っとけ。はい、オッケー、ワンからのカウンター構えとけ。これ大丈夫でしょ？はい、オッケー、オッケー。で、ここからの、だーからジャストで入って、ワン、ツー、スリー。はい、オッケー、ゾロもいける。防御力上がってないけど、いけましたね。ほんだら、ちょっと待って。あ、肉食いたかった。まあ、いっか。とりあえず150個貯めて、しっかりとね。しっかり貯めました。ほんで、向こうのちょっとアシスト行きたいなと思います。いやー、ちょっと待ってよ。一発、ちょっとあっち行ってあげる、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 行ってあげる。俺が間違いなく行ってあげる。それは俺がこっからの、ガラガラダッシャーオーケーオッケーオッケーオッケー。ほんで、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 俺がここからの、大丈夫か、ギガンタオッケーほんで、俺がここワンからの、あ、これ無理あ、あ、パイーンこれ取ったんじゃん。じゃあ、あ、取ろうや。あ、取れるわ。取れるわ。あはははでかーい。でかすぎる。ありがとう。で、また150貯めて、向こう降りるんやったら俺雷打つけどね、向こうにね。多分、この辺ちゃうかな。ドーンはい、痺れてる。ここからのギガンド、ドーン。ジャストで入っとけ。オッケー。ワンからの、あ、ありがとう。ちょっと、あ、パイアンオッケーオッケーオッケー。オッケー、全然オッケー。あ、もうエンマはもう大丈夫やね、これはね。ブースト以外はマジで大丈夫。はい、オッケー、376。全然これはいける、これはいける。全然オッケー、全然オッケー、全然オッケー、全然オッケー。はい、オッケー、ここジャスト入っとけ。ここからの、ドーンはい、オッケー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 。ほんで、ここワンからの、ワンからの、ここジャスト入っときたい。はい、オッケーオッケーオッケー。大丈夫よー。で、あと、あれやろ。ちょっと待って、なんか、あれ、ここ二人いい品大丈夫ちょっと待って。いや、いいよいいよ、こんなとこに俺、あ、そう、大丈夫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 。ギガントはい、オッケー。カイドウも行ってる。はい、オッケー。かかってきなさいと。オッケーオッケー。ワンからのカウンター構えとこか。ブースでしな、怖いしな。大丈夫パンや、パンや、パンやせ。オッケー、ジャスラ、ジャスラ。お前、その隙長いわ。お前、その隙長いわ、ほんまに。ちょ、もう、打っとけ、打っとけ、打っとけ、もう、打っとけ、打っとけ。あ、当たってる。オッケー。ちょっと、あー、今のカウンター構えたかった、ごめん。すいません今のカウンター構えたかったとこやってね。だカウンタースカッシュはちょっと隙でかいわな。そらな。そかそかそか。まあ、しゃあないっしょ。とりあえずじゃあ俺ここいとこうかな。あとはね。文字聞いたらここからビューするけど、俺こっちに来るね。オッケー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 。ほんでちょ待ってや。ここ、ワン、ツーのスリー。で、ちょっと、ちょっと、ワン、ツーのオッケー。で、ちょ、二人がやばいねんけど、あの、二人がやばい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 。それ俺間に合わへんて。ワン、ツー、ワン、ツーのスリー。これ無理や、無理や、無理や。もうじゃあ、ジャストで入っちゃおう。ちょっと取れてるから、いっか。ははははは、出した。まあ、頑張ったじゃないですかね。いや、ちょっと、あそこやっぱやられんのはね、ちょっとディフェンダーとして良くなかったからと反省ですけどね。はい、ありがとうございました。はい、というわけでね、どうだったでしょうかということで、まあまあ、エンディングでとりあえず、その、じゃあ、ガチ評価と言いますか、まあね、間違いなく、強いは強い、ほんまに強いキャラやなんだけど、ガチぶっ壊れやなっていう風に、感じにくいというか、すぐに感じひんキャラかなと思います。なぜかというと、見てもらったらわかるように、本当に使いこなすのが非常に難しい気がしますね。はい。ほんで、キッド&ロードの時の方が、ダイレクトにね、やばーみたいなのを感じやすかったと思いますね。やっぱ無理やり抜くとかそういうのがね。はい。ただ、なんか噛めば噛むほど味がする当たり目のような感じで、どんどん多分使い慣れていけばいくほど、強さをなんか、しみじみと感じていくんじゃないかなと思います。まあ、普通にね、今の環境でキッド&ローがすごい強いっていう環境に対して、まあ、出たというか、それ対策で出たみたいな感じなんで、キッド&ローに関しては全然、マジでね、タイマンとかやったらほんまに守りきれるんじゃないかなと思います、普通に。で、エンマもさっき見てもらった通り、まあ、全然ね、自陣によったらね、あんだけダメージ食らわなかったんで、ブースト以外はいけるんじゃないかなと思います。はい、ただ気抜いたらほんまに一瞬でやられるキャラなんで、ブースト中とかね、ワンパンとかね。なのでそこら辺ちょっとね、気をつけないといけないかなと思います。例えばカウンターとかね、何か所か多分あったと思うんですけど、エリアのね、なんか出ちゃうんですよね。カウンター終わった瞬間、結構後ろに下がるから。ほんだら、あれなんですよ。これが生きてこないんですよね。お宝ゲージが 80% 以上の時、よろけない、吹っ飛ばないっていうのが生きてこないんで、なんか食らって吹っ飛ばされて、結局その間握られて、みたいなことが一番良くないかなと思います。だから、結構カウンターの使いどころはすごいね、もっと考えて使わんといかんかも。俺使いたかったからガンガン今回使ってたけど、普通にやっぱ通常1度目、2度目とかしっかり絡ませて、ここっていう時に多分耐えた方がいいのかなっていう印象かな。まあでも、ちょうどいいと思います。ほんまに。はい。弱点があって、強いっていうのもあって、すごくいいバランスがいいんじゃないですか？
と思いますけどね。はい。なので、初心者向けのキャラでは間違いなくないと思います。はい。なので、今始めた人とかはすごい大変やと思いますけれども、頑張ってほしいなと思います。ガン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 もリーグに行って使い慣れて使い慣れてっていうことしかないと思うので、はい。なので、ガチ評価としてはとりあえず、まあ、でも、もう絶対に引けとまではちょっと今のところ言わへんかなっていう感じ。でも、引いて絶対、まあ、損はないかなっていうキャラかな。強いは間違いなく強いですは言っときます。はい、当たり前ですけどね。はい、そんな感じでございます。というわけでね、まあサポートなり、メダルなり、ちょっといろいろね、なんか変えながら、また新しい動画とか出せたらいいかなと思いますんで、しっかりとそれまで練習していきたいなと思います。まああれからね、取り終わってから数戦ちょっと潜ったりしたんですけど、やっぱむずいなと思いました。まあちょっと練習していきますわ。はい、というわけで本日は、これぐらいで終わりたいなと思います。皆様ここまでご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。 See you!